合は9対3でドラゴンズが勝ちました。勝利投手柳、勝利投手柳、敗戦投手高橋、敗戦投手高橋でございます。ご来場の皆様にご案内いたします。この後、高校生以下の来場者を対象にグラウンド開放を行います。同伴の保護者1名までを含め参加証をお持ちの1000名様限定でご参加いただけます。参加にあたり参加証のご提示が必要となります。ご入場の際確認させていただきますのでご用意をお願いします。